おはようございます。いかがお過ごしですか。1月10日の誕生花は福寿草。福寿草は日本、中国原産の金峰外科福寿草属の宿根草です。新年の季語となっている福寿草は早春に黄金色の花を咲かせることから、江戸時代には最初に春を告げるという意味で福継ぐ草の名前が使われていました。その後語呂が悪いのでおめでたいことぶきと差し替えられて今の福寿草となりました。福寿草は開花期が長いのでこのことぶきには長寿の意味もあり定着していきました。また旧暦のお正月頃に咲き始めるので元日草、一日草とも呼ばれます。根や茎を乾燥したものを生薬名で福寿草根と呼び、煎じて服用したり鎮気剤として強心利尿効果があります。ただし毒性が大変強く、民間や家庭では絶対に使用しないでください。また芽吹きの季節はフキノトウと見間違えやすく、多くの誤食例があります。要注意なんです。花言葉は永遠の幸せ。開花期が長いことと福寿草の名にちなみます。今日お誕生日のあなた、おめでとうございます。今日も素敵な一日でありますように。津田塩子でした。